がんもどき。はい、どうもネビルです。まずはこちらを見てくれ、とりあえず。はい、ということで明日はなんと神獣街道です。嘘でしょ。正直待って、これ超フェスが来ると思ってなかったなマジで。いや、超フェス来るだろうっていう方も一部いたんですけれども、いや待てよ、生放送じゃないしさすがにフェス限でしょみたいなこと言ってたんですけども、まさかの、どんなタイミングで来てんねん。おりんの後に神獣街道、えぐいっすね。いや、ちょっとね、スキル見てほしいんですけど、これ、まずね、いろいろあるんですけども、一つだけ、これだけ言わせてください。はい、このラグーナラクっていうのかな。はい、これ、見て、一番遠いお宝エリアに移動して、スキル、はい、相手与えるということで、えぐくないこれ。ってことは何？もう速攻裏取りするってことでしょ？いやいやいや、きついって何ですかこの緑属性何なのマジで。しかも緑のゲッターなんだね。ちょっとこれ意外でしたよね。めちゃくちゃ意外だったね。まあね、ちょっといち早く皆さんにお届けしたくてこれ撮ったので、まだね、詳細までは見れてないんですけど、とりあえず、今回は、なんと1月10日の14時からね、はい、緑ゲッターの神獣街道が来るということでした。ということはね、はい、ということはですよ、4周年。まあまあまあ、またね、考察をしていきたいと思いますので、皆さん楽しみにしていてください。はい、じゃあ一旦お疲れ様です。